こんにちは、ダイスです。今回はゼルダの伝説ティアーズオブザキングダムやっていきます。ということで、最後の老明以上の攻略に向かおうと思います。現在鎧とスネ当て異次元悪霊装備を持っています。あとは頭装備っていうことで、ゲルドの土地にあるこちらに向かってみたいと思います。地底には実はもう浜のね、開けてある状態なんですが、ここの中にも祠があるはずなので楽しみです。とりあえず突入するところが多分こちら側だと思うので、入り口まで向かってみましょう。今までの老明系の建物だとやっぱり迷路になっていたので、今回も迷路になっているんだと思います。でもなんか上から見た感じだと全体が四角く区切られてる感じがしますよね。これは内部がどうなってるんでしょう。あれ、もうなんかすぐ祠が見えた気がしたんだけど、気のせいですかね。手前に、あ、ありました。調査隊さんのメモもあるので確認してみましょう。まずはメモ。調査1日目、タウロさんの解読によれば、石板に刻まれたゾナン文字は、迷宮の最奥に眠る円環の竜目覚めし時、ふさわしい対価が何時に与えられるであろうと書かれているそうだ。ここに関しては全部の老明が一緒ですね。タウロさんが他の遺跡調査に向かったので、ここからの調査は僕一人で頑張るしかない。この先迷子にならないよう目印として、どんぐりと木の実を置いていこう。それでは目印を追っていきましょう。追っていくだけなので比較的簡単に行けたりはしますよね。服装を変えた方がいいでしょうか。あ、暑さのレベルも大丈夫なので変えていきます。ここだと正気の沼みたいなのが多くあるので気をつけます。あ、なんか一番簡単な道かもしれないですね。今までのって結構難しいところが多かったりしたんですけど、ここ比較的簡単です。調べる。調査2日目、ここまで他の通路では何も見つけられなかった。残るはこの通路だけだ。絶対正解に違いないけれど、今日はもう日が暮れてしまった。流行る気持ちを抑えてここで野宿しよう。だからテントがあるんですね。2個ある。なんで1個ずつじゃないのはなんでだろう。こっちでいいのかな。ありましたね。角っこはどっち。あれ、置いてない。ちょっと見に行きます。あった、上ですね。次はこっち。キノコはあるんですけど、でもこっち多分いけてないと思うからこっちかな。あれ、ないかも。迷いましたね、私。どうしよう、迷っちゃいました。え、何もない。さっきいたとこがあちらですよね。迷っちゃった。ちょっと戻ります。来た道はこっち。あれ、どこだったんだろう。砂の向こう側に行ったんでしょうか。もしかして砂を乗り越えてる可能性が。あ、乗り越えてますね。ここだけ砂を乗り越えてるんだ。はい、次ここ中で、こっちだね。結構入り組んだ道行ってますね。ありました。
調査3日目、どこまで進んでも同じ景色ばかり。触れば体力の奪われる正気が至るところに。逃げ帰りたい気持ちを懸命に抑えつけ、今夜はここで休むことにした。目印用のどんぐりは足りるだろうか。足りなくなるとちょっと困るんですけど。今夜はここで休むことにした。どんぐりありました。あ、降りちゃったけど大丈夫？あ、降りてますね。びっくりした。結構内側まで入ってきました。地図的に見ると、あ、間違ってる。地図はここです。もうこれ以上ないですね。中の構造が全然わからないです。一番簡単そうって思ってたんですが、一番難しいかもしれないです。あれ、焚き火の跡があるけど、こっちなんだ。なんでだろう。これ正気の中通っていってるはずなんですけど、大丈夫だったんでしょうか。お、発見。これ4日目かな。4日目。この先でゾナー文明の遺物を見つけた。これは大発見だ。ここまでたくさんの不安や恐怖と戦い続けた甲斐があったというものだ。でも残念だけど、僕にはこの遺跡が何なのか全くわからない。調査状況を報告しに戻ろう。この先、ゾナーの遺跡どっちだろう。こっちじゃない。ということはここを降りるんですね。こんな段差降りたんですか。いやー、ちょっと怪しい感じがする。あった、発見。かなり遠かったです。はい、ラウルの祝福。もらえるアイテムは大きなゾナウエネルギー。いや、これで結構溜まってきました。はい、祝福の光、これで7個目です。あと1個で2個、ハートが増やせるようになりますね。お、逆側にありました。では調べましょう。大地の名器を踏破せし者よ。獅子を司り、我の名において。獅子を司り、し、獅子、何時に、あ、さらなる扉を開かん。獅子、今までフクロウっていう風になってたはずなんですけど、あれ、南ローメイの予言が今までとちょっと違う。なんでしょう。まあ一応上に行くっていうのは一緒ですね。ここに行くのは一緒です。どこから行きましょうか。まあ近くはないんですよね、地上から行くのは。ということはここからになるのかな。ここまでは来れたんですよね。簡単に行けたので、もしかしたら行き方は行けるかもしれないです。今のところはちなみに飛んでいきました。結構高い位置にあった記憶があるんですけど、違うかな。あ、やっぱりそうですね、ちょっと高い位置にある。ここからだと若干高さが足りないような気がします。バッテリーが出るところではない。ここも何にもなかったはずなんですよね。ということは何か乗り物系が置いてある可能性がありましたね。あれで上がった方がいいかな。ちょっと高さが怪しいんですよね。見えるとこまで移動します。鳥で行く方がいいのかな。いや、ちょっと微妙ですね。どうしよう。また戻ってくれるはずなんで、降りて
ここにあるものをちょっと使おうと思います。あ、ロケットがいっぱいあるから、これで上に上がるのが一番いいかもしれないですね。準備します。多分上がれると思います。はい、準備できました。一応後ろに扇風機2つをつけて、行く方向は一緒なので上に上がってから多分この方向に飛んでくれると思います。行きましょう。ある程度上まで行ってくれれば、これでちょっと奥まで行き、なんとかする。結構ね、斜め上にも上げられるので、いや、もうちょい上に行きたかったかな。下に扇風機だったかもしれないですね、これは。下扇風機かもしれない。あ、でもいい感じの斜め具合には上げられてます。足りるかな。もうちょっと上に上がりたい。あー、終わっちゃう。はい、パラセール。あー、ちょっと足りない。下段までつけば通れるようで上がれるかもしれないのと、何かしら使えそうなんで、この下を狙おうと思います。もしかしたら途中経由した方が良かったのかもしれないですね。チューリ頑張って。もう一回、もう一回やってくれたら、あの下のところに行けそうです。到着できなかったらもう一段下にしようかな。惜しい。あ、でもここまでは来れましたね。はあ、よかった、到着しました。はい、よっ。危ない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 。こっちから回っちゃいけないとこでした。向かって、で一番上で通れるふをしてみます。いけるかな、通れるふ。あ、いける、よかった、上がってこれました。危ない。よし、ここさえ開けてしまえばまた来れます。シアモツツの祠。よかったです。お、祝福ですね。すごい、だいたい上のところとかって祝福じゃなかったりしたんですけど、消えた灯火。え、これ祝福じゃないの。弓。え、どういうこと。消えた灯火。消えた灯火ついてませんか。ラウルの祝福ではないですね。あれ、はぁ、違う。え、なんか面白くなってる。何これ、消えた灯火。あ、これをつけろってことかな。これ狙ってつけろな気がしますね。灯火つければいいんだったら、いや、今落ちてたやつを使えってことですか。お、ついた。壊れそうだ。え、これもいけるの、この位置いけるの。いけますかね。あ、いけた。おお、まさか飛び上がる的な。これ何。これなんだろう。ちょっと待って、火でいいのかな。燃えた感じです。宝箱。あ、なんかある。あそこちょっと行ってみたいですよね。鏡みたいになってるのかもしれないですね、この位置と。で、飛ばしてもらって、あの開けた位置に一回入りましょう。
番上まで行かずに、あ、ちょっと足りない。あ、行けるんだリンクすごい。あ、ここはもう登れないんだね。ダメだ、帰れない。あー、まさか祝福っぽいところで落ちると思わなかったです。もう張り付いて落ちなきゃダメなのかも。え、あの位置ちょっと入りづらいんですけど。とっても入りづらいんで、一回すごい近くまで行ってからじゃないと行きづらい。もうちょっとですね、もうちょっと前で、こんな感じかな、この行き方なんだ。あ、入れました。弓ポーチがいっぱい。え、何がいらない。いやー、おまじ持ってるんでした、忘れてた。置いてくるのを忘れてますね。何がいらないんだろう。王家の弓、いやでもこれが、この絵が壊れそうなので、これを出して、ちょっと弱い装備になっちゃうけど、こっちに変えます。で、ここからだったら戻れるんだ。おー、戻れました、すごい。もう一回飛びましょう。普通に飛んだら到着できるので、いきます。ラウルの祝福のマップっぽいので、これは謎解き系が入ってるの初めてでしたね、びっくり。はい、行けました、よかった。はい、これで祝福の光が8個目です。はい、出てきました。耐えられない寒さになってる。ちょっと待って、耐えられない寒さをしてるということは、装備を、やっぱりリトの装備は強化した方がいいかな。開けましょう。天空の迷宮を訪れし者よ、何時の英知を問わん。この迷宮に隠されし4つの端末、そのすべてに目覚めを与えよ。地上にあった作りとちょっと似てますけど、どうなってるのかが全然わかりませんね。ただ端末の場所は出るはずなので、また探しに行こうと思います。出ましたね、端末の場所をチェックしましょう。うわ、全部内側だ。どこから入るか、入り道的にはこの辺からしか行けないのかもしれないですね。中に入って行けるんだったら、順当に行けばこういうルートなのかな。いや、どこから入れるかわからないんですけど、探しに行こうと思います。じゃあまず右側から、多分そ、あーな、外回りだと思うんで、外回りから行きます。はい、もうちょっと下まで来てからかな。風が強いところでやると上から行ける。で、まだこうですね。で、入り口がここかな。ここで回って内側に入って、そのまま行ったら、ここ入れないですね、入り口が。あ、いや、逆側にもない。どこだろう。あ、ありました、1箇所目。はあ、比較的来やすい位置で良かったです。全部同じとは限らないので、残りは3つ。ちょっと探しに行きましょう。じゃあまずは地図で確認。今いるところからだと、また外に出て回らないといけないはずなので、入り口の方に1回行って、こっちか、あ、でも内側からなんか奥に行きそうな感じがしますよね。このまま内側まで行ったら奥かもしれないです。外に出て、もう一回壁側回り。
かな。あ、こっちからも行けるんだ。じゃあここから行ってみましょう。ここから階段の方で合ってるかな。よっ、ちょっと難しいですよね。ここまで来て位置を確認。ここが内側だと思います。内側入って下か上かかな。はい、じゃあ上通って、奥側で真ん中に入ったらどっち側だろう。一応奥に向かっていってます。地図見ながら入りそうなところにチャレンジしてる感じです。ここ入り口は、あ、全部後ろ側っぽい。はい、ありました。よかった、2カ所目。これで残りも2箇所。ここからだとこの後ろ通れそうですよね。後ろ通って真ん中から入るのかな。もしくは多分ぐるっと回って逆とか入り方があると思うので探しましょう。とりあえずは出たら来た道を行って奥かな。ちょっと難しいですね。よっ、よし、出たら来た道を一旦戻って一回階段、はい、でこのまま奥に行ってみます。お、来れた。これが真後ろだと思います。今真後ろしたら内側から入れるのかな。回り道な感じしますよね。多分こういう作りは奥からな気がするので奥に行きます。回ってって感じだと思うんだけどな。真ん中入りました。ここが行ける。あー、来れた。よかったです。これで3つ目。はい、じゃあ残り1箇所です。残り1箇所は今いるところから、出口ここな気がしますよね。中の通りが通れるのかな、ちょっとわからないですけど、ここからな気がするのでここから行って、入り口的にはこの辺とかですよね。もしくは外側から一番内側この辺を目指してみます。ちょっと分かんなくなるからこれは赤つけてみましょう。よっ、ほい。では1回回って入ってきたところまで行ったら奥まで行って、あ、行けそうですね。入れない。あれ、でもなんか下がちょっと怪しい。お、ありました。あ、はい、入った。中通路に来ました。やっぱりここからなんだ。こっちも行ける、ここも行ける。どっちからだろう。手前、向こう、奥かな。わからないんで奥行きます。だいたい迷路って大回りしないと到着できなかったりすることが多いですよね。わかんないけど結構大回りしてきましたよ。行けるかな。行けた。ここで入り口がこっちが回っちゃったけどここでした。はい、これで4つ目。いやー、見つかってよかったです。そうすると一番上に、あれ、真ん中に何かある。あれなんでしょう。宝箱、あの宝箱は寄りたいですね。一番上まで、
これで行けるようになりました。そしたら真ん中の宝箱に寄り道します。これ何か書いてあったりとかはしないのかな。書いてはないですね。中身は何でしょう。お大容量バッテリー、これは嬉しい。いや迷路って分かんなくなったら上から落ちていった方が楽なんですけど、中回っていけたので良かったです。はい、これで上空の南楼明も終わりました。天空の迷宮を踏破せし者よ。大地の迷宮、地の底への道、閉ざされし格子が開かれた。大地よりはるか下、地の底へと飛ぶ勇気を我に示せ。何時に最後の道を開かん。これ前回あの途中で倒れてしまったので、ちゃんと行けるように頑張ります。飛び込む。なんか途中に魔物いませんでしたか。ちょっと怪しい感じしたので飛ばします。ちょっとね、真上から見えれば多分入れるはずなんですけど、パス下手くそなんですよね。どこだ、もうちょっと下、もっと下なんだ。お、え、星のかけらここに落ちるんですか。え、珍しい。あ、なくなった。星のかけらは地底まではいけないんですね。風はちょっと失敗したな。どうしよう。ダイビング、はい、あ、行けました。はい、南楼明近そう。道は一本じゃない。え、こっち向きで降りてきたからまっすぐ行ってみます。もしかしたらフロア一緒かもしれないので、あれ落ちてる感じがするな。ここ外、外に行きそうな道がありますね。なんでだろう。あ、いました。よし、じゃあ着替えてやりましょう。楼明系って全部ブロックゴーレムがいるんですね。よし、どっちから来てもつながってるみたいです。これ多分つけてあげた方がいいかな。はい、意外と、あ、っていうのもありですね、これは。なんかここからの方が楽なんですけど、なんで今まで上からやらなかったんでしょうか。よし、壊れた。端っこ。上上がりたい。乗れてると思ってたんですけど、今乗れてる手だったんですが、なんで乗れなかったんでしょう。あ、間違えてる。はい、乗れてますよね。乗れました、よかった。なんでさっき乗れなかったんでしょうか、よくわかんないけど。はい、壊れた、落ちたやつを叩きます。
よし、マスターソード壊れたので、ちょっと強いやつがあるけど、これかな。持っててないですよね、これ。はい、で今度こっち。はい、おー危ない。はい、やっちゃった、近すぎました。走って走って、おー危ない。どこかな、まだ壊れる量やってるつもりでいたんですけど、全然。どこだろう、あー近いところに。終わりそうな感じがします。ありがとう。最後はみんなでできました。完了。いやこれでさ、待って、びっくりした、爆弾かと思った。違いました、これはいらないかな、ちょっと置いときます。そしたら開けます。これで最後の二次元シリーズの装備が入手できますね。地底の迷宮を踏破せし者よ。ここは訪れる者の資質を試す試練の場。踏破したそなたは神技体を備えた誠の人なり。獅子を司りし、我の名においてその功績を認め、ふさわしき対価を与えよう。太古に封印された異次元の魔が的石防具。最後の一個取れました。なんでここ獅子なんだろう。南ローメイの予言完了。はい、異次元悪霊の兜。異次元から現れた悪霊がまとっていたと伝えられる不気味な兜、簡単には手に入らない貴重な品だ。じゃあ早速装備してみましょう。これで全部揃いました。いやなんかかっこいいけど顔が怖くなりましたね。こんな感じです。顔がすごい色が変わってる色が変わってますね。はい、入手完了です。この装備だと、もともとの防御力が4なので3つつけてて12っていう感じです。セットボーナスで骸骨変装と骨吹きが得意なんで、骨吹き使う時に多分強くなるんじゃないかなと思います。今ちょうど持ってないんですけど、見つけた時には利用しやすくなるかもしれません。これ骸骨の変装と骨吹きが得意っていうの多分初めてだと思うので嬉しいです。見た目がすごいいかついですよね。マントヒラっていうのはかっこよくて好きなんですけど、真っ黒になりましたこの動画が少しでも良かった方は高評価のボタン、チャンネルのご登録、コメントよろしくお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた、 See you!